8回目のね練習に入ってまいりたいと思います。まあ、日数的にはね、間1日動画の撮れない日があったので、すでに1週間を超えておりますが、まあ、8日目、8回目ということで、なんとなく2週目に入ったかなと。頑張って続けてまいりましょう。弓、よいしょ。ちょっと弓を持つ手が、親指がまっすぐになってしまって丸というよりはなんかこう潰れた感じになってしまいますね。よいしょ。だいぶ脱力自体はできるようになってきたとは思うんですが、それでもまだ余計なところに余計なタイミングで力が入ってる感じはしますね。2000またぎの方に参りましょう。だいぶこなれてきた感じはするんですけどね、それでもなんかやっぱこう今気になるのは右手の弓の感じですね。音階練習に回りたいと思います。
に音階になると口を食いしばってますね、歯を食いしばってますね。しかも前歯を食いしばるのがよくわからんですね、自分でも。多分こう目が近くなるせいもあるんでしょうけどね。キラキラ星リズムパターンに行ってみましょう。元々ね、左の鎖骨は私一回折ってるので、またにちょっと曲がってついてたりするから、そのせいもあるかしらね。普段よりもでもちょっと当たる感じがしますね。3年、
通にキラキラ星を引く練習ですね。こちらこちらが右手も左手も何もかもがひどいですね。もう一回行きましょう。せないとそもそも音は揃わんの。難しい。自分である程度でも満足して弾けるようになるのは果たしていつ頃なんでしょうか。ちょっと時間をかけて練習をするようにできる日もあるといいんですがね。ちょっと日々いろいろと夜まで用事が入っていて、その後にやろうと思うとなかなか思うように時間が取れずにおりますが、諦めずに少しずつ続けてまいりたいと思います。今日もご視聴ありがとうございました。